をしてお待ちください。IC カード、QR コードをご利用のお客様、お降りの際、前扉横にございます料金箱へカードのタッチをお願いいたします。お降りの際危険ですので、扉が開くまでは席を立たないようご協力をお願いいたします。ご着席のままお待ちください。